皆さん、こんにちは。本日は大切な時間をいただき、本当にどうもありがとうございます。はじめまして。私の名前はサトリアワルデナと申します。サトリアと呼ばれています。じゃあ、皆さん、時間は金です。その時間はとても大切です。だから、時間は戻りません。そして、お金を集めることができます。でも、時間を集めることができません。じゃあ、だから、時間を大切にすることは大事です。学校も仕事も時間は大切です。ここで私の経験を話します。専門学校の時、私は夜の時遅く寝ました。そして、起きて遅れました。そして、学校に遅れました。だから、先生に叱られました。先生は遅れてはいけませんと言われました。私はとても恥ずかしかったです。そして、強く考えました。それから私は変わりました。今は毎晩早く寝るようにしています。それから毎朝早く起きるようにしています。学校に遅れないように頑張ります。この経験から私は大事なことを学びました。小さいことでも時間を守ることが大切です。例えば、授業に早く来て時間までゆっくり勉強します。仕事も早く仕事を始めると時間をよく使うことができます。だから毎日、時間を大切にします。皆さんも時間を大切にしてください。じゃあ、皆さん頑張ります。はい。私から本当にどうもありがとうございます。はい、以上です。失礼します。